いいなって思うよ。シシアコルです。実は30年前にニックプラントでやったことあるんですけど、まあこのメンバーはまた違うんですけど、見たことある人はいないかな。オランダ。まあ俺は九州出身のバンドやけどね。けど、まあけど動画でやるよってなんですよ。でまた今。シンさんとのつながりで今日は山さんのねあれで出させてもらってご飯出してもらえないけどそんな感じです。でシンさんとは入泉の俺の出張で用意してもらっていろいろしよったよね。で山さんもねあれを追ってそういう関係なんす。でだからシーさんとはもうバンドじゃなくてなんかもう泉とかの関係でね今日はあれです。で山さんねそういう感じです。なんかよくわからんな。まあはい、行きましょう。はい、行きましょう。
すみません。大阪気持ちいい休みで。ダメやな。この人形は久々は騒ぎでもう緊張しましたんですよ。マジで。まあけどステージ1としてはまたやりますんで、よろしくお願いします。行きますよ。行きます。やってバルっても行きます。
เ